皆様こんにちは。パソコン博士でございます。本日は13日目から15日目までの組み立ての動画です。まずは前回足りなくなった水のホースを取り付けます。でタンクからポンプに至るところのホースはこの 9mm ぐらいのウレタンのエアホースにしました。でこのホースだと曲がりやすくて結構取り回しがいいんでおすすめだと思います。で今ホースバンドをつけてますが、このホースバンドはいろんなサイズが入って Amazon で激安で売ってるものです。今取り付けてるのがフローメーターですね。フローメーターはポンプとタンクの間に取り付けました。これはアンテナの線の長さを測っているところです。でアンテナの線をこのアームの中を通したかったんですけども、線の長さが短くてアームの中を通すことができませんでした。ですのでアームの上を通して、アームのこのヒンジの部分に2箇所ぐらい穴があるんで、上から線を通して下からアンテナを出すような形にしました。でちょっと飛びましたけども、これがタンクのストレーナーの部分ですね。このキャップ兼ストレーナーの部分に水を吸い出すための、スイベルジョイントを取り付けました。このスイベルジョイントがあるとキャップの蓋を回転させながら回転させてもホースがねじれないんで、結構いいと思います。でやっぱり結局このいろいろ取り付けた部品っていうのは後で線の取り回しを考えて外さないといけなくなりますので、最後にこう塩梅を見てから取り付けるべく適当に仮止めしていくのがいいと思います。でこれがアンテナを取り付けるためのブラケットを作りました。でこれ多分何かしらアンテナが取り付くんだと思うんですけども、この SMA コネクターを取り付けるタイプの穴ではなくて、ゴムキャップに入っているような線が1本だけピロンと出ているようなタイプのアンテナだと多分このヒンジにそのまま取り付くんですけども、今回取り付けたような SMA コネクターに取り付くようなアンテナだと取り付ける方法がありませんでしたので、ちょっと自分でブラケットを作りました。確かこれも RC ホビーに問い合わせたんですけども、そういうのを取り付けるものは適当でいいみたいな話をしていたような記憶があります。こんな感じですね。結構いい感じに取り付けました。で左右同じように部品を作ってきましたので、これで取り付けます。で次は、ホースですね、水のタンクと流剤タンクを配線を交換しないで済むようにするための、コネクタを作っているところです。なんで水タンクと流剤タンクの方をコネクターで取り外してそのまま取り付けれるようにするために作ってます。で流剤の残量とか見るセンサーとかもあるんで、そういうのを考慮してこの、防水コネクターを買いました。この防水コネクターはだいたい1セットで3000円ぐらいするコネクターなんで結構高いものだと思います。で今のがラジコン用のコネクターで、ちょっと名前を忘れましたけども、4ピンのコネクターですね。で結局これなんで使ってるかっていうと、ポンプとかセンサーが故障した時に、そのまま取り外して取り付けれるようにするために、その部分をもともと最初からポンプについていたものと同じものを使ってます。でこれがその、コネクターの部分の電気の配線図になります。でこういうのを残しとかないと後々故障した時に修理しようと思っても自分がやったのが全然思い出せなくなるんで、こういうの残しておくといいかなと思って一応図面書いてます。これはフライトコントローラーと、あとは分電盤基板とモーターの取り付けの部分の図面です。でこれが、フライトコントローラーとキャンハブと、受信機の部分の図面です。で次回が実際飛行するところの動画になりますので、今回はこれで、動画の方を終了します。